それではですね、日本橋の皆さんご存知の千引屋さんについていろいろと取材をしたりしました。まあ、社会貢献もいろいろとしている会社ですね。だから今、素晴らしいビルに入ってますよね。三井信託さんの文化的な、昔からある建物を元にしたビルですね。まあ、立派なホテルもそこに入ってですね、本当に日本を代表するビルのオーナー、あと日本橋のコレドのところにも一つ千引屋のビルもあったりですね、本当に、ある意味ではその事業をやるにあたって不動産というのがやっぱり会社を確固たるものにしているっていうことを思います。なおかつデパートとかそういうところにお店を出しながら、いろいろと切磋琢磨して新しい商品を作ってるっていうのがあるなというふうに思います。でその中でですね、やっぱり家訓としてですね、1客2店3己というね、こういうやっぱり1番目はお客さん、2番目はお店、当然社員さんも含まれるんでしょうね、3番目は己というようなことですね。やっぱりそうやって常に戦意氷、自分たちよりまずお客さんとかそういう人たちにこうね思って経営をするっていうこと、これをですねやられてるっていうふうに思います。やっぱりそうやって世のため人のためにこう尽くす、日本橋のねところでも同じような行動をされて、いろんな役職を得られてますよね。やっぱりそういう方だなというふうに思います。がもう一つはですね、家訓です。おごることなかれ、焦ることなかれ、欲張ることなかれ、これがですねやっぱりすごく、今ある元になってるっていうことをなんですね。バブルの時に社長のところにですね、こういう物件があるんですよ、今あなたの持ってる土地を担保にお金を貸しますのでぜひ買ってください、3年後5年後には倍になりますよ、みたいな美味しい話をいっぱいお持ちいただいたそうです。銀行とか不動産会社とかですね、いろんなとこからそういう話を来て、でところがこういう家訓があって、浮いた話に乗るな、おごるようなことするな、欲張ることするなって、要するにそういう家訓があったおかげで彼はそういう話を全部断った結果として、今日本橋の再開発の中で素晴らしいビルのオーナーになり、いろいろとこう地域貢献をしているっていう状況があって、本当に家訓に助けられたというふうに思います。多分この家訓がなかったら、そういうバブルにまみれたものを買って最終的にはなくなってしまった。やっぱり浮いた話に乗らないでやってる会社がきちっと経営を維持してるっていうところがあるのかなというふうに思います。でやっぱりある意味ではそういう不動産収入という余裕があるので、いろんな実験もできるし、いろんなね考え方で、やれるっていうところがあります。それからちょっと聞いた話ではですね、千引屋さんは本店なんですけど、分家で何店舗かね、京橋とか銀座に千引屋さんあるんですね。これはだから本家から独立した分家なんですけど、定期的にですねこれを集めて、みんなで千引屋というブランドを犯さないようなことをみんなで話し合ったり、お互いに切磋琢磨しながら商品開発をしたりですね、そんなことを年に 2,3 回集まってやってるそうです。これもですねやっぱりすごく重要で、全然交流がないっていうところもあるようですけど、同じ名前使ってるわけですから、やっぱりお互いに切磋琢磨して、世の中のため、それから社員のために情報交換をして、いいことはきちっとみんなでフォローしていく、ブランドを汚さないっていうことをですねやる必要があるかな。片っぽのブランドがもしそういう問題を起こしたら、もうそれはどうしようもないですよね。ですからそういう意味で同じブランド使ってる人は、やっぱりみんなでそういうことがないように強調するっていうのが必要かなというふうに思います。ですからこうやって家訓をきちっと守って、ゆるゆると今あるっていうのは本当に素晴らしい、尊敬できる企業だなというふうに思います。もう一つちょっと言うの忘れました。彼のいろいろと話の中で、北海道にですねお客様がメロンを送った、そしたら電話かかってきて、メロンがね傷んでますよって。そしたら皆さんどうします？お客さんからそう言われたら、じゃあ送り返してください、着払いで、でこっちからちゃんと送りますって普通やりますよね。そうじゃなくて、うちは違うんだ、うちは電話があったらすぐ店長がいいメロンを持って、それで羽田まで行って、飛行機で北海道まで行って、申し訳ございませんでしたって謝る、これがうちのクレーム処理だっておっしゃってました。これ伝説を作るんですよね。クレームをファンに変えていくっていう力をやっぱり千引屋は持ってるな、さすがだなっていうふうに思います。ぜひ学ぶところがある千引屋さん、何かあったら買ってみてください。商品もですね、いろんな商品を開発してます。ぜひ学んでください。ありがとうございました。本日も動画をご覧いただき大変ありがとうございました。もし本日の動画に共感いただけましたら、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。また事業承継や後継者育成にお悩みの方、概要欄のリンクへアクセスしてください。皆さんのお力に必ずなれると思います。ぜひ、お待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。